野党ども、包囲しました。よし、そのまま殲滅しろ。一部は捕らえる。今だ、やれ。やはりな。我らが故郷エランの森でもそうだった。刻意をかぶり騎士になりすます。大半は野党に、そして一部はこちら側に潜入し背後を撃つ。貴様らがやりそうな手口だ、外道。俺たちが何者か知っている。ならばやはり貴様ら10年前の真相を知る者か。我が主よ、お喜びください。あなた様の計願の通り、この小人どもこそ史上の獲物、フィアナ騎士団の生き残り。言葉をぼかすなよ、ゲド。貴様らの主とあの毒婦であろう。今回の勅令も大方王妃が手を回したもの。ヴィン団長を知るラザル殿を抑え、我らの情報を吐かせようとした。違うか。感づいておきながらわざわざついてきたのか。バカめ、手間が省けたぞ。その声何か言ったか。覚えているぞ。そうとも、我らは騎士ならざる外道の闇だが、それがどうした。これから死にゆく者には何も関係ないだろう。グレーン兄さん、家族を奪ったけど、グレーン兄さんとベリン兄さんの仇。貴様らまさかあの時取り逃がした弟どもか。のこのこ再び俺の元へ現れるとは、愛おしいな。涙ぐましい。あまりにもけなげで笑えてくるぞ。もはや小人ではなく復讐に駆られる子鬼か。いいだろう、兄ともども無様な死を与えてやる。立っているのはもう貴様ら二人のみ。さらに先ほどの奇襲で与えたその傷、用いられていた矢には貴様らの兄を苦しめた毒と同じものが塗られている。傑作だな、愚兄どもと同じ末路をたどるとは。
バカはあなただ。なんだと？兄の命を奪った忌々しき毒を私たちが警戒していなかったとでも思っていたのか。この討伐に出る前、ヴィン団長の癒しの水を服用している。今の我らに毒など効くものか。癒しの水？なんだ、何を言ってる。あれ、者ども、こいつらを殺せ。兜をかぶり、騎士に扮した氷など恐るるに足らん。氷？先ほどから何を勘違いしている、アホーム。我らは猟犬、ヴィンと共に復讐を誓いし獣。ブランとスコラーンの名のもとに貴様らを撃つ。まだ殺しはしない。貴様には私たちが求めるもの、洗いざらい吐いてもらう。地獄など生ぬるいツークの奈落へと突き落としてやる。復讐はここからだ。